3点目を取りに行く琉球。鈴木浩二、鈴木浩二仕掛けて中、決まった。落ちだ、今日200試合出場の落ちのゴール、3点目琉球。鈴木選手のこの仕掛け良かったですよね、はい、いやー、これはどこに当たったんですかね。まずこのドリブルですよね、はい、かわして揺さぶってタイミング外して